7月の記録的大雨で、戸沢村倉岡地区は集落全体が浸水し、村では集団移転の検討を進めています。こうした中、被災した地区の住民自らが企画した復興コンサートが行われました。昨日午後6時ごろ、戸沢村中央公民館には地域の住民が次々に集まり、久々の再会を喜ぶ姿が見られました。イベントを企画したのは、戸沢村倉岡で生まれ育った矢口浩一さんです。7月の記録的大雨で最上川が氾濫し、集落全体が浸水した戸沢村倉岡地区。矢口さんの家も床上浸水の被害に遭いました。仮設住宅や新城市に住まいを移すなど、倉岡を離れる人が多くいる中、地域のつながりを維持したいと考え、このイベントを企画しました。地域がバラバラになっていきます。間違いなく先が見えてない状況ですが、歌を聴いていただき、ぜひ一歩先に出ていただきたいと思いを込めて、この企画をしました。一歩出れば二歩三歩っていけるのかなと。ボランティアのほか、矢口さんの知人で沖縄県西表島出身のシンガーソングライター池田卓さんがイベントの趣旨に賛同し、コンサートを開催。池田さんは9曲を披露したほか、軽妙なトークで集まったおよそ50人の人たちを和ませました。最後の1曲に選んだのは、沖縄の方言で頑張ろうという意味があるチバリオでした。力強い歌声と優しい歌詞が地域の人たちの活力になったようです。ですが、こんなことで負けていられないという勇気をいただいて、本当に感謝したいと思ってます。歌ももちろんなんですけど、話がすごく心に響くものがありました。地区の集団移転など多くの課題を抱える中、コンサートを通じて住民の絆が一段と深まっている様子でした。いろんな課題ありますけども、それに向かって県民でリードしながら共にこう歩みを進めていきたいという自信が湧いてきました。